か、熊殺して。と、次は？オールちゃん。あ、これはファルクリスじゃん。こんなとこにいてもしょうがない。もう夜だったから寝るとこが欲しくてな。そう、俺はスカイリム必ず夜寝るんだよな。なんか寝ないんだよね、みんなね。なんで寝ないんだろう。飛んでいけちゃうな。ハンターキャンプまで行ってからにするか。ここ迷うんだよね。とにかく迷う。道に迷う。何がいるんだろう。ヴァンパイアがいるわけないし、ドンガードがいるわけないから。あったあった。と、ちょっと待って、一応、これ止まれないんだよな。あ、止まれた。やっぱ、これがダメなんだっけか。ここで寝ればよかった。ね。料理できないんだよな。セーブ。あ、もうおじいちゃん寝る時間だ。何がいるのかな。これ絶対になんだっけな。なんか、忘れたけど。ドンガでしか来たことないよ。スプリガンだ、これは。グレーカウル持ってくればよかったかな。あ、もう来たよ。来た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 。立とうよ。なんでしゃがんだの立たないの？キーボードの反応が悪すぎる。誰だ、スチューラーローって。え？おうちゃん、なんでスチューラーロー売ってるの？ボンアール俺作ったよ。What happened to your hunting yes? あ、いや、それは後で聞こうか。あいつは殺してからでいいよ。本当だ。弓がなくなってるじゃないか、矢が。この間作ったよ、一歩だけ。じゃあ、20本。これ返せよってか、こんなもん使うなよ、お前は。これ俺が作ってやって特別なやつじゃん。どっちからやるかな。え、何？また、外れちゃった。まだ生きてんのか、お前。もう一匹いるよな。あれ？そこか。隠れてらんねえから怒ってんな。ボルちゃんが敵になってる？ソフィアもダメージ受けてる。俺を押すなってお前ら。どこだ？そこか。え？どこ？スプリガン。ソフィアやばいじゃん。
俺、ヒーリングハンドほとんど効かねえぞ、俺のやつ。いや、ちょっと待ってよ。ディストレーション30しかないし、マジカが全然ねえんだよ。初期値だから。ちょっと魔法、ボンアロー使って、オッケーオッケー。ボンアロー減ってんの？減っちゃうの？ちょっと待って。そしたら作んなきゃいけないな。え、あと7本。え、普通の NPC って矢を消費しないんだけどな。しょうがねえな。わかった。じゃあチートで作ってやるよ。ホークの羽だっけ？まだいっぱいんじゃねえのこれ。あれ、いない。あそこにいるだけか。そう信じよう。綺麗なとこだよね。綺麗なとこだよね。行こう。なんかこの、蛾みたいなのをいっぱい集めて、飛ばすんだよな。あ、ここに来て話を聞くんだ。ここにだけなんだよね、この黄色い花って。ここだよ。ほら。あ、これ、ハーベストしていいの？ユラックプロパーアイテム。あ、そうかそうか。Hello? うん。What happened? My sister was, as I mentioned, very young. あ、子供だった。She had no experience and hadn't left the village before. うん。And so, when we were swarmed by a hoover in the night, she panicked. パニック？ Yes, I did manage to save her, but at a great cost. ああ。大変だったんだ。それで？その後は？Ask away. そっか。If you can't use wood. ああはは、これも聞いた俺。なんでついてないかわからない。So I heard about disturbing ritual about replacing dead family member. これよくわかんないの。What is animal you ride? ああ、違う違う。あ、バレンウッドだけでルール守ればいいんじゃないのっていうやつか。これもいいや。Yes, yes. え、お、これ終わり？ Here I am. うん。妹はどうなっちゃったの？ All that firewood you're carrying must be heavy.Or maybe it's just the weight of your guilt on your shoulders. ああ、巻き折り持って歩いてるから。確かに。Okay. そうか。うん。あ、次はブローティッドマングロット。まあ、これも名前知ってるな。今回行ってないけど。え、ブローティッドマングロットって俺最初に行ったとこじゃない？ウェアウルフのお兄ちゃんと会ったところ。おお、綺麗。ここに来るのか。あ、俺歌歌うんじゃなかった、ここで。動画見たよ。それが聞きたくて、始めたのに、歌聞きたい。歌ってる本人さんからコメントをもらってるし、ぜひ彼女の歌を聞きたいんだ。聞かせてくれないのか。